強風の日、何かと試されてる感じしない？こんにちは、くすっとカフェです。今回は強風の日のあるあるを話していきます。よし、行くぞ。外に出た瞬間、風の強さに思わず前かがみになる。マジ、こんなに強いの？髪の毛ロングの人はもう大惨事。自分の髪でイヤホン視界ゼロなんですけど、しかもマスクしてるとマスクがずれて鼻が出る。マスクを直すまたずれる。もう無理。強風の日、私は髪をセットした。自分に一言言いたい。無駄だったね。強風で絶望したことある人、いいねで教えてね。それじゃあまた次は無風の日に会おうね。